チャイムが鳴った。最後の授業の終わりを告げて、そうしていつもの挨拶したけれど、誰もがみんな一瞬黙って顔見合わせた。僕たちの思い出が遠い空へと帰る。初めて飛び箱が飛べた日のこと、雪の日真っ白に染まった校庭、些細なことで喧嘩して、体育館の陰で泣いたこと、今卒業の時、今卒業の時、胸に込み上げるものはあるけれど、まっすぐ顔を上げて、今卒業の時、今卒業の時、さよ